結果として負けてしまったんでやっぱ悔しいですし、やっぱ内容としても自分たちのやりたいこと、攻撃の部分では何もできなかったんで、自分個人的には悔しい思いでいっぱいです。もっとゴールに向かって関わる、シュートを打つ、ターンする、相手の1対1で負けない、もっとドリブルもパスもシュートもしたかったんですけど、結局守備ばっかりに追われて、チームとしても攻撃の形があんまり作れなかったんで、何本かチャンスがあってもそれをシュート決め切ることができなかったですし、あとターンもあんまできなかったんで、はい、今ディフェンスラインも高いライン取れて、オフサイドもたくさん取れてるところはすごいいいし、あとボランチも行けるところは行けてるんでいいんですけど、今日は1本でやられちゃったんで、個人技はうまかったんですけど、そこの1本さえ抑えれれば 0-0 だったなっていうのもあるんですけど、じゃあ点が取れたかっていうとやっぱそこで課題が出てくるんで、守備の部分はやっぱディフェンスライン中心にすごいここが強みだと思うんですけど、やっぱ攻撃としてもっと 1-2 点取れれば攻撃ももっと楽になると思うんで、やっぱ攻撃はもっと攻撃の部分で守備を助けられたらなって思います。今日も本当に天候の悪い中応援ありがとうございました。チームとして本当に今日日テレ1位の首位の日テレに勝ちたかったんですけど、勝利することができなくて非常に悔しいんですが、次はアイナックも2位につけてると思うんで、2位のアイナックをしっかりホーム最終福アリ戦で皆さんと共に勝利を分かち合いたいと思うので、たくさんの方に足を運んでいただきたいと思います。応援よろしくお願いします。